最初はガードマンの受付をやってるお姉さんとバイト君の話とかみたいな感じから考え出して、ああでもないこうでもないってやりながら半年1年ぐらいかけて30ページ読み切りに書いた感じですね。でうまいこと千葉賞で賞を取れて、そのまま編集長にこれ連載にしないかっていう形に言ってもらえたんで、その読み切りをそこから伸ばして伸ばしてスタッフさんかけてやってくれたと思うんで、まあ今だったら本当もうデジタル使えば 2,3 時間でこのぐらいのもんになっちゃうんですけど、まあこの頃は本当に手作業で書いてたんで、すごいもうここだけ専念してもらって、すごい書けるアシスタントさんにこうやってもらったっていう感じですね。これ線まではアナログで普通に描いてるんで、こういう影とかスクリーントーンっていうのが入ってない状態の、アウトラインだけ入った原稿っていうのは生原稿っていうのはあります。でこの後のハイポジとかその辺になると、もう線から何から全部デジタルで描いてるんで、もうそもそも生原稿っていうのが存在しないことになっちゃうんですけど、まあやっぱ最初の頃はちょっとどうしてもこうデジタルでやったっぽいっていうか、線がのぺっとしちゃったりとかして、オフロードバイク漫画のデコボコとかやってた頃なんかはちょっとなかなかその辺はアナログチック感は出しにくいなって思いながらやってました。でハイポジの頃にはまあそんなにもうアナログで線が入れてんのと違いないかなっていうぐらいにはなったと思ってます。アナログでいうとこの下書きっていうのをやるんだけど、まあほとんどもう書き味はなんかちょっとつるっとしてる以外は鉛筆とかで紙に書くのとそんな変わんないぐらいで今ってもう書けるので、でちょっと拡大しようかなとかっていうのも簡単に例えばちょっとこう、今ちょっともうずっと 3,4 年ぐらいちょっと五十肩患ってて、大きい絵描くのなかなか肩がきついんですけど、とりあえずまあ1枚ぐらいは大丈夫なんで、大きい絵はデッサンのクレーがすごいやっぱ分かりにくいんで、でやっぱ目の大きさとかが結構連載始めと終わりの頃って変わっちゃって、顔のイメージが変わりがちになるんですけど、セキトウエレジンもやっぱ初期の頃の方がキャラクターの目はちょっと大きいかなっていう感じで、だんだん進むにつれてリアル系の顔になっていく傾向があります。で片目入った時点でまたこんな感じで、自分の場合は結構昔から上3分の1はもう黒く塗りつぶして、あとは一発で描くのは難しいというか、デジタルだとその辺がもう瞳だけ動かしたりとか全然簡単にできるんで、基
にしないでいいんだけど、アナログはそうはいかないんで難しいです。ドア閉めながら隠すだろうね。ここだっけ中間チェック、中間チェック、中間チェックする感じで。このサイズだとやっぱこの外側のところももうちょっと描いてやる感じかな。で中心にこう放射状に自分の場合はこうやって入れてって。であとこのまつげのここのところもやりすぎるとあのちょっとけばい感じになっちゃうんで、ここのここの厚みもちょっと注意。まあちょっと本当はもうちょっとバランスを本当はいじりたいけど、まあでもパッと即興で描いたんだ大体。